ダンスはダメだと思うんだよな。単純な表現しかできてないから。笑いといえばコメディだし、恐怖はホラーだし、恋愛はラブロマンスじゃん。ジャンル映画の方法を使ってるだけでしょ。感情表現ってそうじゃないんじゃないかな。だから今東京のチームと実験をしてるんだ。人間の感情がもっと豊かな作品を作ろうと思ってね。例えば嬉しいけど物悲しいとか、落ち着いてるけど何か不安を感じるとか、そういう感覚ってあるでしょ。僕はリアルを感じてもらいたいんだ。もちろん現実には体験できない物語を通してね。Hey. 新しい企画のオファー？ Hey. 僕の作品知ってるの？ Hey. ああ、すみません。今時間ないんで。Hey. 僕の作品知ってるの？